エダスタジアムです。チャンピオンシップ初戦の模様です。フォルテ対エスパルス、ハイライトです。どうでしょう、これフォルテ先手を取ります。前半の半ば、ここはキープ、力強いドリブル、決まりました。いやー、展開フォルテゴールを奪われてしまいます。ここで前半戦が終了、エンドが変わっています。フォルテゴールを奪います。ナイスゴール。後半のこの時間、ここでスルー、さあ入った、ゴールイン。ドリブルで突き進む、いった、ここで終了のホイッスル。チャンピオンシップ初戦を制しました。安塚宏でした。それではまた、ごきげんよう。